彼があなたに嫉妬しているとき、こんな態度を見せるんです。こんにちは、小垣です。このチャンネルでは人間の思考や行動の本質にフォーカスすることで、恋愛や仕事などあなたの日常をより豊かにしていくためのアイデアやヒントを紹介しています。動画はほぼ毎日更新しています。最新の動画を見逃さないためにもチャンネルの登録をよろしくお願いします。また僕への個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションまでお越しください。男性が女性に嫉妬している時の態度や振る舞いというのは、女性から見るとね、若干分かりづらいなって思う時あると思うんですよね。そこで今日は男性の嫉妬している時の態度は、こういうパターンが多いですよという、そのポイントを6つご紹介をしていこうと思います。そもそも彼がね、どんな場面で嫉妬するのか、彼の心に嫉妬の青白き炎が灯るのはどんな場面なのかという話については、先日ね、こんなお話でご紹介差し上げたんです。こういう時ってね、総じて男の人って、お相手に対してね、嫉妬することが多いよねというようなお話です。こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先が出ているので、今日の動画とね、合わせてご覧になっていただいたり、関連する動画、このチャンネルの中でいくつかご紹介差し上げているので、チャンネルご登録いただいてね、合わせてご覧になっていただければいいんだけども、今日は実際にね、この嫉妬心が芽生えて、そしてそれを日頃の行動や振る舞いの中でどのように反映されているか、あなたに対しての接し方がね、あれなんだろうこの人ちょっとおかしいぞっていう時は、それは嫉妬している時だという話をね、ご紹介していこうと思っています。もちろんここでご紹介差し上げるお話の全てがあなたと彼とのケースに当てはまるかというと、そういうことでもないので、個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションの方にお越しいただければ、あなたの状況や環境、そして心の状態なんかをお伺いさせていただきながら、より実践的なアドバイスをさせていただいたり、問題解決が必要であれば問題解決のためのお手伝いもさせていただくこともできます。下の概要欄、説明欄の方にリンクが出てますので、そちらの方から飛んでいただくか、もしくは同様のリンクがこちら、画面のね、ここの辺りにも出てると思いますので、こちらから飛んでいただいて、ホームページの方からご希望の日時ご入力いただいてお申し込みくださいませ。ということで今日は男のね、嫉妬、こういう態度した時っていうのは、やつはあなたに嫉妬しているという時はどんな態度になるのかという話です。6ついきたいと思いますが、そのうちの1つ目はこちらです。はい、これ分かりやすいですね。はい、無言になっている時ですね。突然ね、無言、あれ何みたいなね、あれこの人普段もっと話すよね、何なのこの人、何だいきなり黙ってるわけみたいなね、そういうことってあったりするじゃないですか。男の人はね、割とこう冷静なんで、なんか言わなきゃいけないのは分かってるんだけども、こうやっぱり嫉妬してることとか、こう自分が面白くないなって思ってることをやっぱり伝えたくないというか、知られたくないんですよね。だから一生懸命こう言葉の中で、言葉を頭の中で整理をして何かを言おうとしている、このモヤモヤ感とかね、このムカムカ感をどうすればいいのか、どういうふうに表現していいのか分かんない、いやどうしようかなと思って、それを自分で何とか抑えていきながら、やっぱり言葉が出てこないので、とにかく無言になる。なんかね、言ってしまうとちょっと感情先走りでね、うわーってこうネガティブなことを言ったりとか、自分にとってね、こう情けないなと思ってしまうようなことを言ってしまいそうになるから、とにかくね、こう黙るというか、言葉数が一気にね、ドーンと下がっていくっていうことがある。普段からね、あんまり喋らないというか無口な方だったら、そのあたり分かりづらいかもしれませんけど、あなたとの関わりの中でね、そんなにこう無口な感じでもないのにとか、さっきまでね普通に話をしたのに、ちょっと他の男の話を出した瞬間になんか無言になって、はあ、いやうんみたいなね、なんだよその間はみたいなことはあったりするじゃないですか。そういう時はなんかムカついてるというか、なんかね嫉妬したりしてる時がある。男の人の会話の速度とか、言葉の数っていうのは割とこう気持ちを結構端的にね表しやすいので、好きになってる時は逆のバージョンでね、言葉数が増えたりすることもあったりするんですよね。だから感情の問題ってね、割とこう言葉のテンポとか言葉の数に反映されやすいなんていう話は、こういう話の中でもちょっとご紹介差し上げたんで、後でご覧になっていただいていただくといいと思うんですけど、こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先が出ているので、とにかくこうね、話の流れの中でちょっとこう無言になってるなとか、全く口聞かなくなった、なんだこれっていう時は、大体そういうことが多いよねというお話でした。さあ、そして2番目ですね。はい、1番目と関連するんですけど、おじさんっていうかね、男の人は分かりやすいですね。これもね、ふてくされるんですよね。なんか明らかにあなたが声かけても、はあみたいな、ちょっとこう言うこと聞かないというかね、ご飯食べ行こうよ、ああいや
いいよ行かないみたいな、なんだよそれみたいなね。でまあそれで強引に引っ張ってってね、こうレストランに座らせて、じゃあちょっとね、まあ定食でも頼もうかなって、いやいいよ俺は食べないよ、お前食べないよみたいなね、お前は中学生かっていうね感じで、とにかく俺はお前の言うこと聞かないぞ、俺は怒ってんだからな、俺は機嫌が悪いんだからな、お前のことは、別に嫌いとかそういうことじゃないんだけど、とにかく俺は今納得いってないんだみたいなことでね、あからさまのこうふてくされ方って、本当にね、中学生とか、まあ本当小学生並みのねこうふてくされ方というか、まあ、そういうことがあったりする時というのは、単純にねこう面白くないというか、あなたに対してムカついてるということだけじゃなくて、やっぱりこの嫉妬心というか、この自分の中でのこうイラつきというか、なんかやっぱり嫉妬ってね、やっぱり誰かに負けてるんじゃないかとか、自分がこうね誰かよりも下になってしまってるんじゃないかっていう、そういう悔しさみたいなものも心の奥底にあったりするので、その辺がこう自分で整理できてないから、とにかく身近な方に当たる、その人の言うことを聞かないようにすることで、なんとかこう自分自身をこう、まあ、表現をしながらね、なんとか律するように、まあ、戦っている最中だから、まあ、不適されているように、ね、見えるんだけど、まあ、まあ不適されてるだけなんだけどね、ということになるのかなと、思います。さあそして3番目ですね、はい、まあ、これも大変わかりやすいですね、はい、まあ、第三者の悪口というか、まあ、その人の悪口というか、まあ、自分がねこうちょっとこうマウント取られているような感じがする人を下げるような物言いですよね。例えばあなたが、いや会社の上司はねすごく仕事ができる人で、まあ、ああいう人の奥さんってすごく幸せなんだろうなとかね、こうポロって言っちゃったりするでしょ。そうすると、まあ、彼はだからその上司の方の悪口をめちゃくちゃ言ったりするんですよね。まあそういう男に限ってさ、裏で何考えてるか分かんないよ。ひょっとしたら会社の金横領してるかもしれないし、よそに愛人がねいっぱいいるに決まってんだよ。お前にそうやっていい顔するっていうことはさ、なんかお前にも悪いことしようとしてんじゃないの、許せないねそういうやつはねみたいなね。いやいやそこまで悪く言うこともないでしょっていう感じなんだけど、彼としてみればなんかねこうやっぱり気に入らないというか、とにかく誰かを下げることによって自分を上に持っていくことで、安心したいというかね、安定したい。別にそのねお相手のことは憎いわけでもないし、別にそのね今出てきたような上司の方にを面識あるわけでも何でもないんだけど、とにかくこう自分が今下げられてるというか、やっぱりあいつの方が俺よりいいという評価を受けていることに対してやっぱりこう納得がいっていないから、とにかくあっちを下げてとりあえず自分のポジションキープして、あなたの気持ちをこっちに持ってこようとしているということなんで、だからそれはね今言ったようにその第三者のことは嫌いなんではなくてね、とにかくあなたの気持ちを向こうに持っていかせないように、とりあえずこっちに持ってこさせなければいけないのでね、まあ、そういった嫉妬心から来る、まあ、第三者への悪口と、いうことで、だからなんでこの人そんなに、ね、悪口言うのかな、なんか性格悪いなこの人っていうふうにひょっとしたら思ってしまうかもしれないけど、それはあなたを大事に思っているというかね、あなたのことを好きで、だからこそ嫉妬心からそういう発言をしてしまうこともあるよねというふうに、まあ、思ってあげていただくと、いいのかなと思います。さあ、逆です。はい、4番目ね。あなたのご機嫌をね、取りに来るんですよね。まあ、嫉妬心というよりは割とこう不安にね近いところがあるかもしれないんだが、やっぱりこうあなたがどっかに行ってしまうんじゃないかとか、まあ、自分嫌われるんじゃないかとか、また、他の誰か、あいつよりも俺の方がお前に優しいよね。あっちの男よりも俺はお前のことよく分かっているよね。ということをあなたに積極果敢にね、アピールする。いや普段だったらねろくに電話もしてこないし、LINE もしてこないし、まあ、それこそね誕生日とかクリスマスだって忘れるような男なのに、まあ、ちょいちょい他の男の影がね、見えてきたりとか、まあ、他の人と仲良くやってるのを見た瞬間になんか突然ねわーって来たりするケースってあったりするじゃないですか、まあ、よくね、まあ、逃げる女は男に追われるから他の男の影をちらつかせた方が良かったりするよみたいな話もちょいちょいしたりするんですけど、その話はここでもしたか、こういう話の中でね、まあ、こういう女の人と男の人は手放したくないと思うから、こちらにね画像が出ていて、こちらにリンク先が出てるんだけど、まあ、この話をちょっと思い出していただきたいんですけど、まあ、そういう時にこうあなたに対してわーってこう彼が追っかけてくる時っていうのは、まあ、基本的にはねやっぱりあなたを失いたくないっていうのはあるんだけど、一方でこう誰かに奪われるんじゃないか、自分が奪われてしまう人間になってしまうのではないかという、まあ、不安感とかね焦燥感とか、そういったところからあなたに対するご機嫌取りというところに移っていくこともある。だからまあなんでこの人こんなに最近私のご機嫌取りに来てるのか、なんだというふうに思うときは
まあ、彼の嫉妬心からね、そういう行動が生まれてくることもありますよというお話でした。さあ、そして、続いてこちらですね、5番目。だからこういう話になるんですよね。動向を遠回しに気にするようになるんですよね。まあ、あなたのことを奪いたくないと思う、奪われたくないと思うし、あなたを失いたくないと思う。だからあなたに対して嫉妬心を抱くんだけども、ただそれを露骨にね、こう自分が嫉妬してますよということはやっぱり伝えたくないんですよね。自分がやっぱりこうちょっと嫉妬してる自分って嫌だったりするし、ちょっとね負けた感じにもなるし、奪われてる自分っていうところにも自分自身を落としたくないから、だからちょっとね見えっぱりで、まあ負けず嫌いだったりするんでね、男の人って大概はね。だからはっきりとあなたにね、いつどこで何時何分何秒誰と会ったんかとか、今日はどこでどこで何をしてたんだみたいなことを聞くんではなくて、まあ、なんとなくね、あれ先日あそこに行くとか言ってたけど、行ったの、あいつ頃みたいなね、すごく遠回しに、いやこの人何聞きたいんだっていうふうにこう思う時とかあったりするじゃないですか。ね、あれこの間なんかなんとかさんと会うとか言ってたけど、ああいう話ってそういえばどうなったのかななんていうことを、まあ、しれっとね遠回しに聞いてくるようなケースっていうのは、まあ、とにかくあなたのことは気になって気になってしょうがないですよね。だからね、まあ、ストレートに聞きゃいいじゃんっていうふうに思うんだけど、まあ、彼的にはちょっとストレートに聞くとすごくそれを気にしてるせこいやつ、小さいやつっていうふうにね思われたくないんでね、で本当は何とも思ってないんだよ、でもぶっちゃけ言うと嫉妬してるよ、だけどどういうふうに言えばいいか分かんないなっていう、まあそんな葛藤の中からあなたにとにかく遠回しに遠回しにね、あなたの最近の動向とかどこで何をやっていたかとか、どういう人と関わっているかということをね、まあ聞きゃいいだけの話なんだけど、まあね普段から聞くタイプでもないから、だからそれをねなかなか聞けないと、だから遠回しな形でね、ちょっと不自然だなこの人っていうふうに思う時っていうのは、まあ、大体そういうことだよねというふうに思っていただいていいと思います。さあ、そして最後6番目です。まあ、これはもうはっきりとしたものでね、まあ、1番目から5番目がこう積み重なって最後はこうなる。はい、まあ束縛するというかね、もう完全に、あなたを逃がさないようにというか、まあ他の男に奪われないように、また、自分のところから気持ちが離れていかないようにというふうに、まあ、なってしまう。特に、まあ、自分に対するこう自信のない人、まあ、自己肯定感が低い男性に、まあ、ありがちな傾向ではあったりするんだけど、やっぱりこう自分が愛されてるっていう実感がないというか、まあ、あなたがねどんなに愛していたとしても、まあ、彼自身がねそういう実感を持てないタイプの人っていたりするんでね、まあ、そういう時にやっぱりどうなっていくかっていうと、まあ、その嫉妬心が盛り上がってきて、あなたの行動を抑制しようとしたりとか、まあ、管理監視等を、まあしようとしたりする。それまではそんなこともなかったんだけど、まあ、何かねこうあなたがちょっとこう彼から離れていきそうだとか、まあ、ちょっとこう自分がね、他の男と比べられてるんじゃないかっていうことをこう感じてしまったりした時に、その自信のなさにスイッチがポーンと入って、突然ね、まあモラハラパワハラというところまではいかないんだろうけども、まあ、ちょっとこの人束縛きついなみたいなね、なんか四六時中 LINE が来て、なんかね5分以内に帰ってこなかったらすぐ電話かかってくる、なんだこの人大丈夫みたいなね、ことがあったりする。しかしもう今まではそんなこともなかったのに突然そういうことが起こってくるというのは、まあ、あなたに対するね、まあ、嫉妬心の表れではあるんだけど、まあそういう人ってでも果たしてどうなんかね、お付き合いする相手としてはねっていう疑問は個人的には残らなくもないんだが、まあね、あなたはそういう人が好きだったら好きでいいんだけど、まあそういうのも一つは嫉妬の形としてね、あるよねというようなお話でした。さあ、ということでざざっとね、6項目ご紹介を差し上げました。まあ男の嫉妬っていうのは、まあやや分かりづらいといえば分かりづらいんだけど、まあこういう形でね、見ていただいて分かるように、ちょっと気持ち悪いっていうかね、まあ僕も男ですからね、あんまり気持ち悪いと言いたくないんだけど、まあただ若干ね、ちょっとこう女の人みたいに、分かりやすくこうね嫉妬してますっていう感じじゃないので、その分ちょっと回りくどくてね、なんだこれっていうふうに、まあ、思ってしまうところあると思うんだけども、でもそれはイコール先ほどから申し上げているように、あなたのことが好きで大事に思ってる、失いたくない、奪いたくないと思う根源的な欲求があるからこそね、こういう嫉妬が現れるわけで、だからこういう嫉妬心を見せるからこそ、まあ小さい人間だとかね、ダメな男だっていうことじゃなくて、イコール、まあ、あなたのこと好きだったりもするよねと、だからそこはね、あなたへの行為として認めてあげていただいていいのかなと、まあ、その上でね、あとはまあ彼にずっと嫉妬させてると疲れちゃうし、関係おかしくなっていくんでね、彼が嫉妬しないようなまあお付き合いの仕方っていうのは、まあ、お互いしていかなければいけないよねということになるのかなということではないでしょうか。
このとこかな。現場からは以上です。